2曲、あと、1曲目はですね、ディズニー映画メリーポピンズからすごい早口で、タイトルを言いたいと思います。これのためだけに今日私来ましたので皆さん聞いてください。ディズニー映画メリーポピンズよりスーパーカリファスティックエクスピアリトーシャスそしてありがとうございます。ラストはリトルマーメイドからパートオブユアワールドという曲をお送りします。楽しく弾むような曲と美しい海の曲、それぞれの響きをお楽しみください。本日は本当にありがとうございました。